羽ばたけよ。力知らずが我が拳の前にひれ伏すがいい。どうだろう秀吉、まずは彼らに任せてみないかい。掴んだ未来もかけなきゃ離れていっちまう。さあ一発勝負だ。シーマ左近入ります。三成君についてきた若者だ。誰かを思い出さないか秀吉。なんだろうな、その嫌な目つきかな。油断も隙もないって感じだよね。あんた秘密で道家のごときが我を語るな。闇を払い日の光が差すのだ。感謝せよ。問題ねえ、こんなとこで打ちなきゃ負けるわけやねえ。俺結構いい感じだね。消えよ、失せよ、火の輪の力の前。これぞ現実かい、それとも蹴り。好きな方でやってやんよ。綺麗にスカンピンだ。何もかも吸っちまったよ。水がこれでは先へ進めませぬ。どうだい、驚いたかい。この城は水の防壁として使うの。おお、来たか。主も見やれ、天涯に咲くスミレ色の星を。我はな、あれが欲しくてたまらぬらしい。お膳立ては整えたよ。さあ君の思う通りに戦ってみせてくれ大谷君。似て非なるよね、我と主。さぞいびつな縁であろう。貴様の血少しは認めよう。だが情を宿す限り地の境地へたどり着けぬ。我が動き出す、その意味を知るがよ。そう、ことはすでに終わっている。3つ数えて目を閉じよう。主を手柄へと変えてやろう。我は忙しいと言っている。消えよ。まがまがしい気がまとわりつくようにうごめいている。何をしておるか、力を震えよ。我が本当に求めたのは行部。なぜ裏切った。なぜ私を見捨てて生きたんだ。豊臣が将の意地我に見せて。
やるじゃん。やりましたな。この調子で鳥の水をどんどん抜きましょうぞ。なんと凄まじいの一言ですな。空気の緩い兵を見た。機嫌の言い間違いであろう。この手調べよ。死すべき時を自分で決める。僕にそれができるのか。貴戦の制し方を教えてやろう。そこは守るように言っておいたはずだよ。申し訳ございませぬ。私が選ばれし者もそれがし官無量にござる。半兵衛様、秀吉様が居城の番犬となる許可を。いいよ、けれどくれぐれも吠えすぎないからね。すでに許可はいただいている。英語に仕え続ける許可を。シイロの雲よ、火を隠せ。この心に刺す明るみを一つ残らず射滅しろ。豊臣ウアンか。そんな風に呼ばれてみたいぜ。全てはお隣様のご采配通り。地にさえ至れば貴殿すら打ち果たせよ。毛利の繁栄、それ以外に興味はない。おれち行くな。傷は浅かろうぞ。切れるのは刃のみ。恐るるに値せぬ。貴様、何が言いたい。三成、お前の死を我は望まぬ。分かっているな。雨は嫌いだ。だがまばゆき日の光はさらにだ。ああ、豊臣の未来が。申し訳ございません、半兵衛様。頭を垂れよ。速やかなる降伏もまた了承の証ぞ。たちは僕が鍛えた兵だ。できるはずさ。すべてを捨てて前進する。秀吉様のように。お隣様のお心はもはや誰にも理解できる。君にはためらいがない。そういう強さか。お堀の水を抜かせて何者か。その息だ。
秀吉のためにしっかり働いてくれ。慌てなくていい、時間はまだあるさ。やりおるわ。様子見はここまでにしておこうか。くだらん。怒望の意志とは貴様のことよ。少し手を変えようか。さて、どう反応してくれるかな。怖くてたまらねえけど、逃げてえとも思わねえ。何人たりとも力の断りからは逃れられぬ。神風ってのがあんだろ。それがあれよ。力で勝った者には先へ進む権利がある。我らは元就様の駒だ。それ以上でも以下でもない語り継がれるほどの男になりたかった。ゆくゆくは我が駒となるものでも、いくつ散ろうと構わぬ。絶対なる力はあそこにある。残念だね、君がたどり着くことはないよ。この僕がいる限りね。これぞ。ここから先は僕が直接君の力を試させてもらうよ。悩みの種といえば、一部の兵が緩んでいることかな。我が兵をいともたやすく貴様できるな。弱卒に道を委ねるか、理解できない。この駒は何だったのだ。やはり捨て駒か。先の技伝授していただくわけには参りませんか。急いでいるんだ。早く済ませよう。僕がこうして夢を見ていられるうちに、この城をここまで攻略するなんてやるじゃないか。でも剣でのせめぎ合いの実力はどうかな。貴様さえ消えれば豊臣などウドの大木よ。賛辞として受け取ろう。でも秀吉への侮辱はいただけないな。負けが決まったわけじゃないさ。
気だ。よし。ハンデ！我らが夢、必ず果たしてみせる。過去であろうと、未来であろうと、我が拳で掴み砕けぬものなどなし。天地を変え、我が力に屈せよ。よくぞ我の前までたどり着いた。褒美だ。覇王の拳を受けるがよい。貴様を厳島の海に沈め、日輪への供物としてやる。できるか。その貧弱なる血とやらで、一か八かなどと嘘吹くならば、甘い考えよ。我の計りが、我が采配は無謬なり。我が怒りの激しさを知れ。貴様に100年の地の未来が見えているか。貴様は怖い。ガシッと一緒に頑張りましょう。照らし尽くせ、アマテラスよ。この世にはびこる無知蒙昧、愚かなるいさかいの火を。